もう本当に昨日荷物をねとりあえずバーって詰め込んじゃったせいでねやばいんですよね。はい、しかもなんか今紙袋運んだら袋破れたし、何ちょっと待ってほしい。今日はお話し会です。意外と時間なくて困ってる。昨日のさ袋持ってきてほしいけど、待ってスポンジ、そう6スラストらしいよ、やばい。昨日の感想はもちろんだけど、何でも話そう。昨日ね来れなかったよって方もいらっしゃると思うので、何でも話そう。ママは見に来てました、パパも。特に感想は、あ、ママの唯一の感想はマイメロが可愛いっていうことだけ聞いたわえ、娘の話は？どういうこと？そう、唯一の感想
それしか感想を聞いてない気がする。ちょっと待って、時間がないのよ。浴衣はね、大変申し訳ないんですが、去年着てたやつを発掘したので、今日はそれを着させていただいて、次のシングルのお話し会でまた浴衣をもう一回着ますね、買ったやつ。いや、なんか1週間前に頼んでたからいけると思ったんだけど無理だった。多分今日届く今日届くんだよね。発送通知が来てたからさ、まんちゃん昨日届いてたかもしれないんだけど、家にいなかったから。大変申し訳ございません。よいしょ。何？全然コメント見てなかった。目覚まし土曜日、あー、それ6時台って聞いてて起きてるって思ってたけど、起きてるけどショールームしてた。あ、終わった。撮れみよ。嬉しいですね。一生一生顔と戦ってる今。よし、よしよしよし。
確かに寝坊しそう。私もって言ってみる。私が寝坊したらみんなが一生画面の前で待つことになるんだよ。いやオールしてんの本当に若いね。若いねとか言う。オールしてません。どうしたらオールしたって思うんです。無理ですね、全然無理です。寝ました、普通に寝ました。でもエゴサしてから寝た、ちゃんと。なんでな、みんなも今からこちらのメグリズムを貼っていきます。なんか昨日これ貼ってさ、メディキュット履いたの朝、すごい本番前もくらいまで、すごい足が軽くなった気がしたから。毎日全部エゴサしてる。私ね、鈴木ひとみで調べて全部見たる。全部見た、追いついた。昨日の夜本番前のツイートもちゃんと見てみたよ。筋肉痛？ああ、でもなんか右肩は筋肉痛なんだけどね、から心当たりがあって、多分くるくるかき氷なんですよね。もうくるかきは昨日踊ってても、あ、これ明日筋肉痛だなって思った。あ、これ筋肉痛ですねって思いましたね。あ、あさん、ありがとく、まくまくまくま、ありがとう。ちゃん、だるまさん、ありがとう。はい、くるかきやばいです。感想ツイート全部見てる。なくなった。クリスマスまであと5ヶ月と25日。え、割とすぐやん。てか今日7月だよ。7月やん。いただきます。本日もよろしく。次も私の写真集の発売です。汗やばいね。青のありがとくま。タイ在住じゃないです。どういうことや。130くらいに届く。待って、やばい。何に使います？壁にします？カーテンにします？
強します。でもね、多分鎌倉作れるよ。小屋作れるよ。やばいよそれ。ありがとうね、本当に。感謝しきれないです、みんなには。かなわん。すごい。教会作る、どういうこと？すごいよみんな。メイクしたいんだよね。やばい、時間ない。余韻わかる。楽しかった、めっちゃ。うん、これ何の曲だろう。サマチョコだー。探してたの、このピンクに染まった画像を。ペンライトがピンクに染まってるやつ。三池さんが上げてくださってるやん。いいね。真っピンク嬉しい。あの、サマチョコで帰るときトロッコなんですよ。サマチョコがトロッコだったんですけど、準備するのに乗り込むんですけど、なんか丸見えでめっちゃ一階スタンド席と二階席のなんか前の方の方からめっちゃ丸見えで汗。頭出てる。そうなんよ。でもね、武道館帰ってきてから今ジロタンがね病院にいるんですよ、泊まり込みで。だから会えてなくて元気が出ない。
感じました、ペットの偉大さを。赤い塩ね、なんか漏れてるんだよね、赤い塩のグッズ。ね、白黒衣装って何？お腹出てるやつ。あー、ダンスパートの。うん、制服の。新幹線乗る。あら、おやすみ。メイクしなきゃ。かっこよかったですか？やった。入ってた？うっそ、やった。嘘、全然そんな。可愛かったって言ってた。おしめにしてくれたら嬉しいな。シンプルにね、全然腹筋とかはしてないんですけど、筋トレとか苦手だからシンプルに体重が落ちたんですよね。亀子さんの写真で、確かに来れなかった方は亀子さんの写真いっぱい見ようね、一緒に。いや、私も語彙力ないから安心して。やばいやばい、めっちゃクマ来てる。ヒーターありがとう。クマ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 、これクマタワー、ありがとう。メモメモ、7月1日、ヒーターありがとう。
前メロちゃんよりはちっちゃいですよ顔。ありがとう。朝からやばい、ウルトラスーパー高速メイクしないと。叫びすぎて喉痛い。あ、でもなんかさ、私やっぱ一日一公演一公演だったからか、喉はなんとかいけた。寝たよ。え、寝たかな。4時間くらいは寝た気がする。爆睡した。龍角さん、ケータリングにあったやつ持って帰ってきちゃった。ショートスリーパーじゃないんですよ私。マジで寝ないと生きていけなくて、マジで時間さえ見つけたら寝てるよ私。ガチどこでも寝れるタイプだから、時間さえあったらもうどこでも寝る。よし、鈴木は高速メイクをするよ。今54分でしょ、10分までに終わらせて。終わらせる。本当は10分で終わらせたいけど間に合わないと思っている。それは よし、ちょっと待って、ありがとう。いつもたくさん2個分とか。ありがとう。あ、証明写真なんかいろいろ出たけど交換して、なんか自分のやつしか手元に残ってない気がする。あ、でもミレイのはなんかあるかもって。ちょっと待って、落ち着いて。冷静になって。今目に不法侵入してる。してない、してないんかい。なんかメイクポーチの中に銀手入ってるんだけど。ていうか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 、
コンプできなかったんですよ、証明写真。なんか何かがない。真顔かな、真顔がないんですよ。誰かください。真顔が欲しい。まああったとてですけどね。そういえば私の手元に私の写真があったとてですけど、新しいパスポートもらいました。スタンプ押した、シール貼らないと。なんか昨日もグッズ売り切れてたのかな、なんかわかんないけど、なんかなんかあれ、うん、あった。え、ちょっと待って、誰かの持って帰ってきちゃったんご。どっちが私のかな。うわ、わかんな。わからないね、これはね。ちょっとこればっかりはわかんないよ。こっちが私のだな、多分。ケープの跡がいっぱいついてる。多分私こっちな気がする。こういうことがよくあるんです。それはそう。そりゃそうね。荷物が混ざっちゃうんですよね、よく。あ、そうです、マミーたちがグッズ買いに行ったら売ってなかったって言ってた。うちわとか本当か知らないけど。9時半頃から出てきてた。すごい。ありがとう。でもなんかそう、ギリギリに買いに行ってたからなかったのかもしれないけど、なんか一昨日もグッズなかったって聞いたから、すごいみんなたくさんゲットしてくれてるんだ、鈴木装備って思って嬉しかった。ツイートした甲斐がありました。
ど。次のライブは明日の意味会があって、あとの野球のやつにも、あれはライブなのかわかんないですけど、させていただくのと、あと行かないじゃいかな。全然間に合ってない。全然間に合ってない。全然間に合ってないけど、それについてはどう思われ？ティフって何ですか？ティフは激熱いライブです。激熱。いつもの話し会で朝早い。そんなことないと思う。何、私また時間間違えてる感じ？よし。よし。チークチーク。今日はどこまでニキビパッチを貼って平気かな。バレないギリギリラインをいつも攻めてるんですよ、私は。うふふふふ。
このギリギリを攻めていくっていうね。はいはいはい。マスカラ塗って。よし。よし。よしよしよし。よし。来てるのでは？良い感じなのでは？そのパウダーがもうね終わった。もうこんな粉なんですよ。もうやばい。あと1分。あ、なんか1個だけミンティアいるやん。実は昨日カメラを持ってったんですよね。そしたらマネネが、あのね、マネネがね、あのね、ライブ中のね景色を収めてくれてたんですけど、すごいあのファンの方に紛れて鈴木カメラで撮ってくれてたんですよ。だから近くにいた方は鈴木カメラが隣にいたかもしれないですね。選手は荷物の準備に入っています。わ、これ何？絡まってる。やだ。写真載せていいって言われたら載せたいと思ってるけど、ちょっとライブの写真だからどうか分かんなくて聞いてみて。マネネの方が私のカメラ使いこなしてるよ私よりも全然。これがもうね、カバンがもうすんごいことになってて、今もう本当に昨日時間がなくて、帰りもうとにかく詰める詰める詰めるってやってたら、もうなんかすんごいことになっちゃいました。やばい。しかも結局おとといのじゃね、
時間がない朝で、これはタイムロスですよ。よくない。で、こう。本当急いでる時に限ってこういうねことが起きるんですよ。人間ってこう決まってるの。これはここで、これはここで、これはここで、これはここですね。もう片付ける、なんか散らかす天才でもあるけど、片付けるのもね結構早いんですよ私。まあ、散らかすのも上手だけどね。ありがとう。ありがとうございます。ちょっとね。一旦落ち着くね。ちょっと一旦落ち着いて。いただいたものをね、差し入れをね、冷やさなきゃいけないものと分けてなくて、分けたいんですけど、分けたいんですけど、できないかな、気持ち。それも泣いた、わかんない。T シャツと。すごい。だってタケノコの里
とさ、こんなにあるの。やばくない？冷静に考えてやばい。うわ、何かが濡れてる。ブラシをいただいたんですよ。すごすぎ。よし、袋が破れました。シシャルさん、先ほど持って帰ってきました。食べたいから。なんか温めると美味しいって聞いたので、家で温めて食べようと思って。ありがとうございます。え、すごい破れ方してるよね。私もそれは思うんだ。どんな破れ方やねん。よし、分けれてない、分けれてない、まだあるぞ。これはこうでしょ、これはここでしょ、これはここでしょ。キャー、ホットアイマスク、神神です。あとなんかマイメロちゃんもいただいた。これもこっちかな。よし、薬を飲んで終わろうと思う。てかね、聞いてほしくて、カメラのプチプチがなくなったんです。だからね、ケース買わなきゃ。カメラのプチプチがなくなったの。グーフィーかわいい、ありがとう。プチをありがとくも。ありがとう。あ、逆にね、いや、わかる。ゴミと間違えて捨てられた説が一番ね、強い。あり得る。薬飲んで終わりますね。一番あり得るんですよ、それが。てか私が捨てた説ある。なんかもうすごい机の上が散らかってたから、ゴミをまとめて捨てたな。多分プチプチも捨てちゃったんじゃないかなって思う。もしかして犯人って私？プチプチめっちゃさ、使い勝手良かったからさ、ちゃんとプチプチって、ただのプチプチじゃなくて、ちゃんとケースじゃないか、カメラがぴったり入るプチプチだったの。もうそういう形だったんですよ。だからね、めっちゃショック。ゴミ箱あさろうかと思ったもんだって、プチプチ探すために。でもちょっとその時間なかった。ハンカチとかにでもくるもうかな。よーし、終われるぞ。終わりたいと思います。今日はお話し会です。来てくださる方楽しもうね。朝からありがとう。よく起きてるね、みんな。
13位、白ありがとぺこり。12位たつきありがとぺこり。11位もぐありがとぺこり。10位アンドロメダ焼きありがとぺこり。9位まことありがとぺこり。8位ぷにゅぴょんありがとぺこり。7位ぶちよありがとぺこり。6位たかひろありがとぺこり。5位あおのありがとぺこり。4位グーフィーありがとぺこり。3位あーありがとぺこり。2位うっちゃんありがとぺこり。1位ひーたんたわ2個分ありがとわたわ、ありがとう。朝からちょっとまだ全然タワーはげてないんですけど、まあ今日の夜か明日の夜かちょっと時間があるときに書かせていただきますね。あの紙に武道館って書いて、ありがとうございます。では今日は花石会、あ、寝坊したら悲しいから起きてね起きてね、よろしくお願いします。また後でねー。バイバーイ。あ、今日も元気に頑張ろう。いってらっしゃい。おやすみなさい。